い。可愛いですね。あれ、これなんて名前なんですか？これはマデラちゃんです。マデラってこっちは？これはベルちゃんです。あ、ベルちゃんっていうの。可愛い。可愛い。どうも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 。どうせバレてたでしょどうせバレてたでしょねえ、君はいいんだ、お前だよ。なんかお前分かったよな、お前なんかな。ねえ、分かってたよね今ね。うん、なんかそんな感じがする。うん、分かった。じゃあ帰ろうじゃあ帰ります。行こう行こう行こう。ああ、おじゃ。